コスパ最強のレーシングタイヤを取り付け。はい、はい、皆さんどうもこんにちは、ヨシです。今回は僕が使用しているタイヤがめちゃくちゃボロボロになったので、新しいタイヤを取り付けたいと思います。で、現在使用しているタイヤがこちら。ちょっと近くで寄ってもらってよろしいでしょうか。はい、僕が現在使用しているのはこのビットリアのコルサプロチューブレスレディのタイヤとなっております。こちらのタイヤ1本1万4000円ぐらいするんですよ。まあ、大体約1万5000円で、前後合わせたらもう3万円ぐらいするめちゃくちゃ高いタイヤとなっております。でもその分プロ選手も使っているので、走りに関してはめちゃくちゃ速くて気持ちいい。で、そんなタイヤまた使いたいんですけど、もうここ最近ずっと練習で、まあ、レース終わった後も練習で使っているので、タイヤの消耗が早くなってしまって、ここ最近パンクもうしょっちゅう起きてきたので、これはもうタイヤを変えるしかないなと思ったので、変えたいけど、まあ、これを新しく変えるほどの財力が今ございないので、いつもお世話になってやるルベロアペックス、まあ、店長に相談したらめちゃくちゃコスパのいいタイヤがあるよってことなので、そちらを取り付けたいと思います。ではカメラ切り替えます。かけるさん、このお店の中に新しくコスパ最強のレーシングタイヤが入荷したっていう情報を聞いたんですけど、どんなタイヤなんでしょうか。こちらですね。こちらです。なんだこれ。ベロフレックス。ベロ フレックス。はい、知らないの。コルサレース。コルサレースっていうモデルの、なんかビットリアの名前に似てます。もともとビットリアの会社の人が抜けて作った。あ、そうなんですか。知らんかった。メーカーので、まあ値段的に言うと、はい、1万円切ってくる。え、チューブレス。チューブレス、しかもで、このモデルはもう1個あるコルサレースと、もう1個あるコルサエボ、2種類ものがあって、はい、でこのモデルはその中でも一番いいやつ。いいやつってもまあ数百円しか変わらないんですけど。あ、そうなんですか。結局耐久はまあぼちぼちの走りがいい、うん、で軽さがあるっていうモデルです。じゃあちょっと実際に見せてもらってもよろしいでしょうか。はい、じゃあちゃんと、おお、勢い早いこちらですね。おお、これもしかしてサイドコットンですか。サイドコットンですね。おお、ビットリアのコルサーシリーズと一緒だ。似てるんです。すげえ。ちょっと、はい、開けて、まあ画面には触らないと思うんですけど、ちょっとタイヤが書いてると分かるんですけど、うっ、くっそ雑巾みたいな匂いするちょっと臭い。くっそ、ちょっと臭いのがいいんですよ。ちょっと匂いフェチの方はぜひ実物嗅いでみてください。思った以上に臭かった今までのタイヤっていうのは基本パッケージが開いてて、はい、っていうのが普通なんだけど、これ密閉されてるんで、あ、困っちゃうんです。臭いっすね。ちょっと臭い。まあでもね、あの密閉されてて品質はいいよと。うん、ことです。だからもちもちしてる。意外とタイヤの側面今もちもちしてる。横の方、ああ、こっちですか。なんか新鮮感がある。あ、本当だ。質感がいい。うん、このもちもち具合を 何かで例えたいけど、何なんだろうな、分かんない。赤ちゃんの肌。赤ちゃんの肌、こんなもちもちでしたっけ。赤ちゃんを何十年も触ったことないか分かんないすげえ、なんか白くなった。表面はあの最初のコーティング。ああ、これコーティングなんですか。まあ、剥がれて、いくか大丈夫。ああ、なるほど。タイヤの炎を保護するために酸化しないように。じゃあこれを取り付け、よろしくお願いします。はい、じゃあ僕のファクター O2 にこちらのベロフレックスコルサレース、そこも名前も忘れるぐらい記憶力が全然ないから。これ使ってる人あまりいないイメージですけどね。うーん、多いんですかね。あ、僕が知らないだけなのか。いや、他の店とかもあんまり出してるところがなくて、うん、うち自分は昔からちょっとこれ使ってたんで、うん、ちょっとこれもまた戻ってみようかなってことで何個か入れてって感じです。
このここ最近ではこの沖縄最強の市民レーサー中鶴さんがもうこれめちゃくちゃいいよいいなって感じでなんかツイートしてたから僕も気になってたんですよね。あの中鶴さんが使うってことは相当いいんだろうっていうね。見てくださいこのコルサ、酷使しすぎて体調悪そうな色してます。多分もともとこんな感じのめっちゃ綺麗な黄色だったのに、はい、もう病気もうやめてくれって顔してます、ね、この前のヤンバル合宿でなんかもっと汚れた感じがする、ね、1ヶ月ちょいこんぐらい。え、こんなに変わるんですか、色落ちるんだ。1ヶ月でこれ1ヶ月のやつ、これ僕つけたの去年の11月ぐらいだからめちゃくちゃ体調悪いみたいな。こんな落ちたんだ、僕が洗車しないだけか。ワオワオ、うん、丸裸になりました。スポンポン刀剣かけるさんはこのタイヤのロゴとかどこに合わせるはずか。ホイールにもよるんだけど、例えばホイールの文字、はい、文字ロゴ、ここに刀剣って書いてるから、ここに文字はかぶしたくなくて、あ、対比でつけちゃうかな自分はって感じです。僕も同じ派かな。僕はっていうかバルブのところにタイヤのロゴを合わせるはず、うんうん、あとちなみにこのタイヤって進行方向あります？ないです。あ、ないんだ多分。うん、なかったと思う。ないよね、逆にあったらすごい。コルサプロとかありましたっけ？ないです。ないんだ。でもこれも進行方向がないからといって別に滑るとかそういうのではないですもんね。ではないです。進行方向逆につけても変わらないから、なんか気づかない。ヘリはちょっと変わるかもしれない。うーん、このタイヤね、はい、つけにくい。つけにくい。でももちもちしてるからなんかわかる？他のタイヤとなんか何かが違う。ピッチリ、めちゃくちゃそう、ピッチリになるんだよこのタイヤ。大丈夫ですか？空気入れたら大丈夫。ああ、なるほど。最初がなんかもうね、めっちゃぺったんこっすね。ぺったんこなんだ。すげえ。待って、はい、やってくれ。指に力が入らない。あ、入れましたそれ。入ってない。入ってない。うん、入らない。腱鞘炎のかけるさんが苦戦してる。手がね、アルチューとかじゃないから安心してください。はい。入るまで3カウント、カウント、買った。え、そんなこと言うのこれ。やばいっすね。タイヤはめるなんて自転車の基礎だろ。やります。あ、怪我人。いきます。ででーん、気持ちいい、気持ちいい。電話、いらっしゃいませ。はい、デージぺったんこだなこれ。そう、これが空気入れたらちゃんと膨らむのかならいいけど。じゃあ前輪もお願いします。する、はい、ペラペラっすね。それにしてほんとに薄いなこれ。ペラペラっすね。あ、この裏面からしたらめっちゃこっちグリップいいな。裏面のこの部分がめっちゃキュッキュッキュッって。あとこれめっちゃ薄い。グリップいいのかな、やっぱ。あと軽いのかな、重量知らないけど書いてる。重量はどうでしょう。書いてない。とりあえず調べとくから。今画面上に書いてると思う。はい、重量こんぐらいです。はい、チュピチュピダバダバになりそう。とっととく、ああ、もう一回挟まんと。もう一回。はい、前輪も取り付け完了しました。はい、ありがとうございます。はい、やばいですね。もう本当にピストバイク的な感じのあれだ。トラック系の人たちこんな感じだよね。めちゃくちゃ薄い。チューブラーみたいな。
チューブラ、あ、そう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 。じゃあ取り付けしてみますか。いや、もうずリこれで走ったらもうリムプチがもう大変なことになる。じゃあビートを上げていきましょうか。はい。はい。では今回使うシーラントは何でしょうか。こちらです。マクハル。マクハル。マクハル。マクを貼る。マクハル。マクハルさんか。はい、マクハルさんです。これ他のシーラントと何が違うんですか。これはシーラント基本液体でチャポチャポしてるんだけど、はい、これはマクハルって名前の通りタイヤのところに薄い膜を貼る。え？っていう膜貼る。だからそうすると中のこの空気圧の方も止まって、はい、でホイールバランスも傾くことがない。ああ、液体でぐんぐんぐんパチャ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 するけどあれがなくなるのと、このタイヤをもしパンクした時に外した時、例えば大きい穴が開きました、シーラント通常埋まりません、じゃあもうすぐにタイヤからチューブ交換します、うん、普通のやつだったらシーラントがもうデドーンってやって、うん、開けた瞬間ビヤーってビチャビチャですもん ねなるでしょ、はい、で練習って基本チューブ入れても入ればいいから、うん、そういう時に外してパッてもうこれってムチャムチャしなくて膜が切り張ってるから全然普通にチューブ入れちゃっていいっていう、じゃあまあ膜を張るからその分、はい、空気は漏れないってことですよね。空気は漏れない。ああならよかった。で膜張るを試行するのだって普通にじゃあ塗りますと。え、ね、塗るんですか。まあ中に今入れた状態、例えばタイヤはめて入れました、中の状態を見るとこういうふうに弾くんです。弾く、弾、まあ実際弾いてて、あ、弾いて今良くない状態なので、うん、まあ、特殊な洗い方で一旦タイヤを洗います。あ、これ洗ったんですね。今水で軽く洗って、うん、そこからあの綺麗にこういう風に浮いちゃうので。あ、本当だな、かすみの、そうそうそう、で浮いちゃうんで浮かないようにして綺麗に定着して薄く膜を張るようにするために今から試行していきます。へー、ちなみにもう膜になってる、触ったらこれ膜、薄く膜になってる。あ、本当だな、硬くなってる。そうそうそう、でも実際ムラができちゃうから、うん、今から洗ってきれいにで試行して出てきます。わかりました、はい、お願いします。はい、はい、特殊な洗浄方法が終わりました。はい、終わりました。なんか見てて大変そうでしたね。はい、あのめちゃくちゃ洗わないといけないんで、うん、できれいに洗って中も完璧にきれいきれいになりました。きれいきれいになりました。で膜張るがすごいつきやすい状態になりましたの でこれで今タイヤをはめていました。でタイヤはめてで今から膜張るを入れていきます。はい、はい、ん、え、シーラント入れるのにフレトリ台使うんですか。はい、え、なんで。まあ後から理由は分かります。ああ、じゃあ楽しみにしときます。今日はこの注射器を使うんですね。はい、注射器を使います。マクハルをここにつけるときにはもうこの注射器が欠かせないんです。へー、専用です。結構量入れますね。はい、あの最後抜き取るんで。抜き取る、抜き取るんです。なんかもったいない気がするけど、あ、抜いたらまたその後使えるから。あー、ボトルに落として。あ、なるほど。ゆっくり回していきます。この空気を入れてビートを上げる前にこの工程をやるんですね。そうなんですよ。へー、はい、で約1周ぐらいしました。はい、これで今あの幕張さんがいっぱいあのコロナ禍をねバーってやってるんですけど、幕張ってあの空気がそのまま漏れないので口もやらないといけないので、口の方を次はあの幕張っていくっていう工程です、うん、ということで今タイヤのこの面だけ、この裏面だけを膜を張ってるってことですか。そうです。で今やってるのが縁の方もこういうふうに、こんにちはって、ちょっとだけこんにちは、もう少し濡れてるぐらい、シーラントがわかります？これ
ちょっとだけ、ちょっとだけ、ちょっとだけ、先一丁だけ、先一丁だけ、先一丁だけ。このリム、このリムの内面についているシーラントをこっちのタイヤの縁につけてるってことですか。そうです。うん、いやビートのところ。あ、ビート。反対側ね。めちゃくちゃ時間かかりますねこれ。あ、そうです。かといって早くやったら、あの膜が綺麗に張れなくなってしまう。何回も試行錯誤して。超細かい。で、タイヤの両面に、タイヤの縁につけた後に空気入れてます。ビート上げていく。はい。かかった。あ、かかるんで離れてください。先に行ってください。いやー。これどう？バルバル入って、バル入って、はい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 。遠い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 、待って待って待って。持ってきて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 。そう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 。もたもたするともう終わりなんです。いやー、一瞬ずつできないとこういう風に出てくる。出てくると膜張るんで最悪なことなんです。前回中津さんと一緒にこのこれを取っていくって作業が30分以上続きました。タイヤとホイールによっても相性があるんで、あの DT スーツの時はめちゃくちゃ綺麗に漏れなくダウンって上がって、これで全体に行き渡ったんで、はい、受け取りました。で、その後また空気に行きます。大変だ。この辺で混ぜるなよ。で、この余分なシーラント抜くって言ってましたけど、どうやって、下にして、そっから抜き取るっていう専用の工具があるんで、うん、これで抜き取っていきます。なるへそ。一般の人やるの大変そうだな、普通の人が。いや、普通はあんまりできないです。まあこうやって抜くのか。抜かないと余分なものが出てしまうんですね。あはん、ちょっと泡になってきたらもうまとめてで戻します。このまま再利用できるんで。振り込みたいな感じでこうやってシーラントを寄せていきますね。で、2回目。機械だと早いじゃないと思ってしまってました。はい、コンプレッサー使わないですか。はい、コンプレッサーっていうのは水蒸気が入っちゃうんで。水蒸気、はい、水蒸気があるんで、その水蒸気が入っちゃうんで、最後に押し上げは空気入れて、完了しました。結構片方にシーラントつけ入れるだけでもなかなか時間かかります、ね。はい、この膜張るっていうの意外とかかるんで、ちょっとだけ工賃が、これでこのチューブレスだけど中に液体がないっていう、その代わりタイヤの内側全面に膜を張った独特なシーラント、まあ、チューブレスレディのタイヤが完成、完成しました。軽っ。なんかこのチューブレスのなんか回した時のちょっとドバっていう感じ、ちょっと重たい感じがないっすね。ないっす。外周がもう今相当軽いんで。じゃこのベロフェルックス、タイヤも持った時めちゃくちゃ軽かったんですけど、重量どれぐらいなんですかね。225g です。通常のチューブレスが280とか。じゃあ30g ぐらい軽いのか。軽いです。
ウシラントもなくなったので、もっと軽いな、もっと素晴らしい、ハッピーセット。でパンチューとかもシーラントとか気にせずに、膜が張ってるんで簡単にチューブ効果と液体できるんで、ハッピーセット、手が汚れない。で両方とも膜を張りました、素晴らしい。で意外と、まあ、作業が大変なんだなって見てて思いました。そんなこんなでもう夜、もう暗くなってもうすぐ夜っすね。夜練の時間でございます。夜練の時間だけど誰も来てない。これレースは最高ですね。初めてコルサプロを使ったような感動をこのドローフレックスでも味わえるだろうか。完成、完成でよろしいでしょうか。はい、完成です。万歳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 。はいはい、というわけで僕のファクター O2 にデロフレックスコルサレースチューブレスレディと今話題のマクハルのシーラント組み合わせが完成しました。実際まだ乗ってはいないんですけど、これこの仕様で岡山のレースを走るのがとても楽しみです。沖縄で気になる方がいましたら、ぜひルベルアペックスまでお越しください。というわけでこんな後と暗くなるまで作業していただいてありがとうございました。ルベルさん、もう寒いっす。はい、というわけで今回の動画以上になります。僕のチャンネルでは走行動画やとこういった商品カスタム系の動画も出していますので、気になる方は過去の動画もチェックしてください。というわけで皆さん次回の動画でお会いいたしましょう。岡山のレースサイクルモード楽しんでいきます。はい。